開業から130年以上経った歴史ある駅です。さあ、ここは東京都中野区 JR 中央線各駅停車の中野駅です。今回はこの中野駅から発車する中央総武線各駅停車の最短電車に乗車していきます。このチャンネル定番の最短シリーズですが、今回は中央総武線でやっていきたいと思います。三鷹駅からお茶の水駅を挟んで千葉駅までを結ぶ中央総武線の各駅停車、一日中一体となって運転されています。最長電車は三鷹駅から千葉駅を結ぶ電車で、こちらも一日中運転されております。では逆に、この中央総武線の最短電車とはどういう電車なのでしょうか。中野始発となっております。ということで、今日乗る電車がこちら、中野駅6時57分発各駅停車の西船橋行きです。この中野発西船橋行きが中央総武線の最短電車となっております。なお、この中野発西船橋行きは平日に1日8本運転されており、反対向きの電車も運転されております。ところで、中野と西船橋を結ぶ電車といえば、中央総武線の各駅停車ではなく、こちらの東西線を思い浮かべる方が多いでしょう。東西線は総武線のバイパス路線として中野から西船橋を結んでおり、こちらは中野発西船橋行きが一日中運転されております。今回はまるで東西線のような中央総武線の各駅停車となっております。今回本編の中でも東西線について軽く触れながら進めていきたいと思います。さあ、やってきました。こちらが今日乗る中央総武線の最短電車、中野始発各駅停車の西船橋行きです。朝の時間帯ではありますが、中野行きの折り返し E231系の500番台での運転でした。朝ラッシュより少し前の時間帯ですから、並んでいる人はあまりいません。こちらに乗車していきましょう。中野駅を発車、中央総武線の最短電車の旅がスタートしました。終点の西船橋までの所要時間は52分、快速を利用するとだいたい45分くらいとなっており、意外と各駅停車が遅すぎるわけではないようです。そして並行する東西線で通過待ちがない各駅停車は52分で結んでおります。なんと東西線も中央総武線の各駅停車も所要時間は同じとなっております。これには私も驚きました。さあ、今回は終点の西船橋まで主要駅を中心にご紹介していきたいと思います。最後までよろしくお願いします。まずは電車は中央線をお茶の水駅を目指して走行していきます。中野を出ると快速は新宿に停車しますが、各駅停車は途中の東中野と大久保にも止まっていきます。沿線はとにかく家だらけ、この辺りは新宿まで5分圏内というアクセスの良さで、まあ人気のエリアとなっております。電車は大久保を発車。この駅の1日の乗降客数は約2万人と意外と多くなっております。大久保駅は山手線の新大久保駅と500メートルの距離に位置しており、新大久保駅と同じ感じで駅近くには韓国、朝鮮をはじめとしたアジア料理店が多く並んでおります。またこの沿線には学校も多く、車窓にもいくつか専門学校が見られます。そして大久保駅を出ると電車は一気にカーブを曲がり、山手線と合流、そのまま新宿駅に到着します。新宿駅は中央線快速とは少しだけ距離を置き、山手線と同じホームに到着します。このホームは山手線の利用者が多い中、さらに中央総武線各駅停車も止まりますから、いつも人でごった返しております。ということで、中央線一のターミナル駅、新宿駅に到着します。新宿を出ると快速は四ツ谷に停車しますが、各駅停車は代々木、千駄ヶ谷、信濃町にも停車します。電車はそのうちの信濃町を発車したところです。この山手線の内側にあたる新宿からお茶の水の区間は多くの地下鉄が走っていることが特徴です。これは競合という関係ではなく、むしろ JR の利用者を分散させる意味合いが強くなっております。今でこそ混雑は改善しつつありますが、
昔は 200% を超える混雑率でありましたから、地下鉄はなくてはならない存在であるのも納得できます。さて、電車は飯田橋駅を発車。この駅は東西線も通っております。そして中央総武線の飯田橋駅はかつては都内で最も危険なホームとして知られ、ホームと電車の間が30センチも隙間が空いていた区間もあったそうです。しかし2020年にホームごと200メートル移設させることによって隙間は大幅に改善されました。私も移設前に利用したことがありますが、まあ怖かったですから改良されてよかったなと思います。さあ、電車はダイヤに余裕があるのか速度制限がかかっているのかよくわかりませんが、ゆっくりと加速していきます。東西線の方が地下鉄区間でより遅そうな感じがしてしまいますが、中央総武線も同じような速度で走っていますから、所要時間が同じであるのもなんとなく理解できます。さあ、電車は間もなくお茶の水に到着します。お茶の水では中央線快速と対面で乗り換えできるようになります。東京行きに関しては、以前はこのお茶の水まで各駅停車の線路を走ってそのまま東京まで向かう電車も運転されていましたが、ホームドア設置の関係で廃止、現在は必ず乗り換えを必要としております。そしてここで中央線区間は終了です。この後この電車は総武線区間に入っていきます。中野からお茶の水までは23分くらいで、快速よりかは10分弱長くかかりました。電車はお茶の水に到着です。電車はお茶の水を発車。ここからは総武線を引き続き各駅に走っていきます。終点の西船橋までは残り29分、まだ半分以上残っております。そして総武線各駅停車とは言いつつ、途中の錦糸町までは黄色い電車だけが走る区間となっております。快速と合流する錦糸町までは途中秋葉原、浅草橋、両国を通っていきます。この3駅は縦に走る路線は複数あるものの、横に走る路線は総武線しかないですから、この区間は総武線が重宝される区間となっております。さあ、電車は間もなく秋葉原に到着します。この駅は山手線と京浜東北線の乗り換え駅、ここもお客さんの入れ替えが多い駅となっており、総武線との乗り換えを考慮して京浜東北線の快速も停車するようになっております。そして総武線快速の線路とも合流してきました。まもなく電車は錦糸町に到着します。この先千葉方面へ急ぐ場合は、この錦糸町で快速に乗り換えることが推奨されます。ただ中央線快速とは違って、総武線快速はそんなに本数が多くないですから、各駅停車の方が早く着いてしまうことも多々あります。今日は快速津田沼行きが3分くらいの連絡となっておりますが、残念ながらこの各駅停車の方が先着することになっております。一体なぜでしょうか。この後それについても解説していきます。総武線区間は駅間が長いため、各駅停車であっても結構速度を出していきます。この区間でさらに細かく停車していくのは並行する京成線で、こちらも利用者が多くなっております。中野から西船橋は東西線の方が2キロくらい短く、総武線が同じような速度で走ると東西線の方が早く着いてしまうわけですが、総武線内でこの電車が一気に追い上げていくことによって所要時間は同じくらいとなります。電車はペースを維持したまま江戸川を渡っていきます。ここで東京都を抜けて千葉県に入ります。今回は東京都の方が長い電車となっておりました。終点の西船橋までは残り4駅のところです。何に抜かれるのかなと思いましたら、まさかの成田エクスプレスでした。実は錦糸町駅を3分後に発車する快速津田沼駅は市川駅でこの成田エクスプレスの通過待ちを行います。ですからこの各駅停車の方が西船橋までは早く着いてしまうわけです。総武快速線はこのような通過待ちによって快速なのにあまり短縮できないことがよくあります。ですからどちらが早いかは乗り換え案内をよくチェックするのが良いでしょう。そして電車は元矢端を発車。この駅は京成線と都営新宿線との乗り換え駅です。都営新宿線も総武線の混雑緩和に大いに貢献しております。
さて、電車の次の停車駅が下総中山です。千葉県内にこの中山の着く駅はいくつかあり、まずこの総武線の下総中山、そして東西線には原木中山、さらに京成線に京成中山と東中山と計4つもあります。そのうち JR の下総中山については横浜線に中山駅があるため、 JR でも冠をつけている少し珍しい駅となっております。ということで、電車は下総中山に到着します。終点の西船橋もあと一駅のところまで来ました。さあ、電車は間もなく終点の西船橋に到着します。中野から西船橋までの中央総武線各駅停車の最短電車の旅、地下鉄東西線と全く同じ区間ではありましたが、こちらの方が常に地上を走っており、景色も十分に楽しめる路線だなと思いました。また東西線をはじめとした総武線の混雑を緩和するための様々な路線についてもよく見直せる区間となっており、想定以上に面白い電車となっておりました。終点の西船橋駅は中線ホームの2番線に到着します。また総武線の千葉方面と武蔵野線、京葉線、東西線、東予高速線はここで乗り換えとなっております。終点の西船橋に到着します。はい、お疲れ様でした。終点の西船橋に到着です。ちょっと長くは感じましたが、地上でしたので、飽きることはギリギリないんじゃないかなと思います。で、この区間安いのは東西線となっていますから、値段を抑えていきたい人は東西線を使うのが良いでしょう。そして乗ってきた電車は折り返し各駅停車の三鷹行きとなります。朝の西船橋始発、かなり人気のようです。では折り返し電車を見送っていきましょう。はい、ということで、今回は中央総武線の最短電車、中野始発各駅停車西船橋行きをご紹介してきました。このような最短シリーズ、今後もいろいろな路線でやっていきたいと思いますので、気になる方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。ということで、ご視聴ありがとうございました。